ライオンズ先発菊池雄星、その菊池から2回ツーアウトランナー2塁1塁、先制のチャンスを作って島の当たりはライトの前へ、先制点かと思われましたけれども、ライトの外崎から素晴らしい返球、バックホームがありました。ここはホームタッチアウト、先制ならずという2回の裏でした。ゲームは0対0で5回に入ります。塩見が今日も安定したピッチングで、ここまでノーヒットピッチングでしたけれども、この外崎に許したショート内野安打、これが初ヒット。でこの後外崎2塁に行って中村拓也にタイムリーが出ました。5回、ライオンズが1点を先制しました。雄星の前からなかなかチャンスが作れなかったイーグルス、7回です。この回は2つのフォアボールでノーアウトランナー2塁1塁、今日スタメンの渡辺直人が送って、これで3塁2塁とします。続くペゲーロ、ショートゴロの間に3塁ランナー帰ってきました。これで1対1、同点に追いつきます。追いついてもらった後の塩見の8回のピッチングです。この回塩見はランナー1人出しましたけれども、ゼロで終えました。そして8回の裏、ツーアウトランナー2塁1塁、藤田の渡りをライト外崎がビッグプレー。外崎のスーパープレーの前にイーグルスは勝ち越しならず、1対1。ゲームは延長戦に入っていきます。この回から松井裕樹です。先ほどスーパープレーの外崎、ワンアウトランナーなしから外崎に一発が出ました。これで2対1、ライオンズリードと変わります。そして続くメヒア、メヒアもセンターのバックスクリーンへ、ライオンズ5番6番2者連続ホームラン、これで3対1とします。その裏です。イーグルスはワンアウト満塁で4番の今江、今江は期待に応えて三遊間、これが同点のタイムリーヒットになります。3対3、追いついた10回の裏。そして11回、高梨です。ワンアウトを取った後1番の秋山、ワンストライクからの2球目でした。今度は秋山に一発が出ました。ライオンズ今シーズンの第13号、そのホームランで1点リードで変わります。その裏ランナー2人、チャンスを作ったイーグルスですけれども、最後は茂木がセンターフライに終わってゲームセット。今日は延長11回まで行きましたけれども、この秋山の決勝ホームラン、4対3、ライオンズが勝利を収めた一戦でした。